聞こえます？ではこのトランプの声を聞いていただきましょう。お願いします。もう聞こえます？お周りからは見えませんね。見えないです。大丈夫ですね。あ、わかりました。1です。どうぞ。声がします。聞こえました？聞こえました。なんて言ってました？ハートの子って。ハートの5、はい。ご覧ください。これ。ハートの5です。